こんにちは、ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。さて、今回は何の話をしてくれるのかしら。今回話していくのは、こちら。陸軍最後の高射砲、5式15センチ高射砲、だぜ。高射砲って言ったら、8センチとか12センチあたりをよく聞くイメージだけど、15センチとは、また随分大口径ね。確かにそうかもな。高射砲としては破格のこの大口径にも、もちろん必然性があったぜ。5式で高射砲、って言うと B29 が念頭にある感じがするけど、やっぱりそういった類の方だったのかしら。まあ、そうだな。それじゃあ、そのあたり含めて今回も順を追ってみていくとするか。お願いするわ。ということで、早速始めさせてもらおうと思うんだが、5式15センチ高射砲は、日本陸軍の開発した高射砲の一つで、口径 149.1mm、砲身長 8940mm、砲列放射重量 47200kg、浮揚角0〜85°、方向初速 930mm/秒、最大射程 26000m、最大射高 19000m、発射速度 7.5〜10発毎分、という感じだったぜ。まあ、そう言われても、って感じよね。試しに、3式12センチ高射砲とも比較してみると、3式12センチ高射砲が、口径 120mm、砲身長 6710mm、砲列放射重量 19808kg、浮揚角 -8〜90°、方向初速 853m/秒、最大射程 2500m、最大射高 14000m、発射速度15発毎分、という感じだったぜ。こうやって見るとあれね。さすがに、発射速度は3式12センチ高射砲に軍配が上がるけど、それ以外については、5式15センチ高射砲が圧倒してる感じね。そうだな。全体的な性能について、もう少し掘り下げてみていきたいところなんだが、そうすると、ちょっとぐだりそうだから後回しにしておいて、今回も、開発経緯から順を追ってみていくとするぜ。お願いするわ。ということで、いきなり本題に入らせてもらうんだが、すでになんとなく察していることかもしれないけど、5式15センチ高射砲開発のきっかけとなるのは、昭和18年、陸軍が B29 の情報をキャッチしたところに端を発していたぜ。やっぱり B29 がキーになってたのね。上空の要塞の情報を仕入れた陸軍は、早速、B29 対策委員会を設置して、どう対抗するか、もろもろの研究が行われることになるんだが、その中の一つ、高射砲での溶撃について、当初は、3式12センチ高射砲を量産することで対応、とされていたぜ。当時としては最新鋭の高射砲だものね。この決定は納得な気もするけど。ところが、情報を収集するうちに、B29 の飛行高度が、10000〜15000メートルであることが発覚。一見、最大射高が10000〜14000メートルの3式12センチ高射砲なら、対抗できるようにも見えるんだが、10000〜14000メートルとなるのは、あくまで、ほぼ真上に打ち上げた場合、の話であり。実戦での運用を見据え、陸軍は、有効射高を、最大射高の8割、と定義。これに基づくと、3式12センチ高射砲の有効射高は、約10000〜11000メートル。そう考えると、B29 の飛行高度は溶撃可能高度ギリギリであり。この降格法ではやや心もとないことから、昭和18年7月より、第一陸軍研究所にて、新容器高射砲の開発に着手するぜ。これが、後の5式15センチ高射砲に相当する方だったのね。開発にあたり、最重要とされたのはもちろん最大射高であり、昭和18年度、陸軍兵器行政本部研究計画によれば、最大射高20000メートルをめどに開発は開始。高いところまで打ち上げるなら、高初速で打ち出せば、ということで、まずは高初速化が図られることになるんだが、当時の技術力だと、砲身に加えられる圧力は3000気圧程度が限界、と言われており、同時に、高圧が3000気圧を超えると、薬莢が変形して廃墟が困難となる恐れもあったため、高圧は上限が決まっており、もろもろ考えた結果、初速を1000m/秒以上とすることは非現実的だったぜ。3式12センチ高射砲が、初速 853m/秒で射高 14000m だったから、初速を1000m/秒まで上げたとしても、射高20000m には届きそうにないわね。そういうわけだったから、限られた初速をなるべく失わないようにする必要があり、新容器高射砲が大口径化することは、この側面からも必至。大口径とすると、今度は装填が問題になり、高射砲であることも考えると、こちらの性能も妥協することはできず、
人力で装填できる限界が15センチ程度であったこともあって、口径は15センチとすることで決定。全体的な性能の指針としては、口径15センチ、弾量45キロ、初速950メートル毎秒、高圧3000キロパー平方センチ、最大射高19500メートル。だいたいこんな感じで落ち着くことになったぜ。弾速の保持と装填の円滑化、っていう相反する性能を考慮した結果がこれだったのね。この他にも、命中精度を上げるため、砲火の安定性向上、照準機構の改善、信管の精度向上、近接信管の採用、なんかの必要性が認識されており、単一の砲として見るのではなく、両撃に用いられるシステム全体としても、敵機の早期発見はもちろん、そこから飛行所限を観測し、未来位置を算出するまでの、降車算定部の改善、なんてことも同時に必要とされたぜ。降車砲単体での性能が重要なのはもちろん、それを活かしきれる装備がないんじゃ、宝の持ち腐れになっちゃうものね。というわけで、単に、新用地降車砲、と言っても、考えることは多岐にわたっていたものの、すでに B29 は試験段階に入っており、一刻の猶予もなかったことから、開発はできるところからどんどん開始されていて、方針が決定した直後、昭和18年7月より、弾薬の開発に着手。その弾種については、先鋭弾、代用弾、空砲、の3種を想定しており、先鋭弾は、その名の通り、空気抵抗を減らすために先鋭化された榴弾で、これが実戦用の弾。代用弾は、その先鋭弾の代わりで、現代風に言えば、演習弾、に相当。空砲は文字通り、弾が詰められていない弾薬。この3つが開発されることになったぜ。というと、気合い入れて開発しないといけなそうなのは、先鋭弾になるわけね。その開発にあたっては、やはりというか色々と問題が生じ。例えば、その信管一つとっても、それほど高高度まで打ち上げない方であれば、可動式次元信管でも対応できるものの、気圧、温度によって火薬の燃焼速度が左右されるので、これの採用は不可能。そのため、先鋭弾には、歯車付きの機械信管、二式機械信管、が採用されており、機械信管自体が、構造が複雑で安定性に欠ける、なんて言われることもあるけど、可動式よりは確実な次元信管となるはず、と採用されたぜ。これに関しては大口径でよかった、って感じね。また、開発期間の制約は弾薬に対しても当然適用されることから、開発期間を短縮するため、基本構造は12センチ降車砲の先鋭弾を拡大する方向で進み、細かい部分については、試験をしながら適宜調整。例えば、弾薬等の形状を決定する際には、移動式の15センチ砲としては比較的旧式だった、4号式15センチカノン砲を用意し、これの薬室を15センチ降車砲の弾薬が入るように改造。これを使って試験を実施し、最適な形状が選定されていたぜ。そのまま拡大すればいいってもんでもないものね。そういった経緯を経て設計された15センチ降車砲の弾薬。ある程度進んだところで、大阪陸軍造兵廠にて試作弾薬を製造。異なる形状の、先鋭弾1号、先鋭弾2号、先鋭弾3号、という3つの弾薬が完成し、試射の段階に移行するんだが、さすがに砲の開発はまだまだだったため、弾薬等形状決定時と同様、代用砲にて試射を実施。今度は古い4号式ではなく、最新の、96式15センチカノン砲、が用意されたぜ。さすがに気合入ってるわね。この試射の結果は、断片的にしか判明していないみたいなんだけど、まず、先鋭弾1号については、弾道性能がいいものの、射程に乏しい、という感じ。先鋭弾2号と3号については、その反対で、どちらも、射程が長いものの、弾道性能が悪い、という感じ。この評価の違いの根底には、どのくらい先鋭だったか、があったようで、1号弾の弾頭が比較的緩いテーパだったのに対して、2号、3号弾は比較的きついテーパになっていたから、と言われるぜ。このあたりも二律背反というか、うまい落としどころを模索するのが大変そうね。さらに、これらの結果を受けてか、続けて先鋭弾4号が試作され、これも同砲で試射を実施。4号弾では、砲弾の上身、弾頭で直径が最大となる部分を後ろにずらし、弾道性能の向上を期と、こちらの新型弾薬は、試射の結果、安定性に難あり、と認められたものの、一般的な火砲と比較すれば、集団性も決して悪くはなく、3号までの試作砲弾と比較すると、射程も伸びており、それぞれの性能を勘案した結果、弾頭、弾丸単形部は、3号弾のものを採用し、上身は強硬策定部と重なるように調整。こうして弾丸形状が決定されたぜ。
弾の形状決定だけでも、随分いろんなプロセスを踏んでたわね。弾薬全体で見ると、これに続いて創薬に関する諸々が検討されることになるんだが、さすがに創薬の決定には本物の方が不可欠であり、ここから先の開発は、試作法の完成を待つことになるぜ。打ち出すための性能だし、弾薬だけでどうこうなる問題じゃないわよね。創薬の決定法について、詳しい話は後で見ていこうと思うんだが、最終的に決定された、5式15センチ降射砲の弾薬についてちょっと見てみると、採用された先鋭弾の正式名称は、4式降射先鋭弾、先、で、新管が2式機械新管。その大きさに関しては、弾薬等全長、164センチ。弾薬等重量、84キロ。弾頭重量、45キロ。薬莢重量、22.25 キロ。という感じになっており、作薬量、4.181 キロ。創薬量、17.6 キロ。さすがに4キロ超えの作薬量は凄まじく、威力半径は30メートル。3式12センチ降射砲の威力半径が15メートルだったから、これだけでも単純に倍。体積で見ると、8倍近い威力体積があった、と推定されるぜ。30メートル以上離れて炸裂しても有効、ってすごいわね。これだけの破壊力を秘めた砲弾を2万メートルまで打ち上げる。それ自体になんとなくロマンがあるような感じがするんだが。じゃあ、打ち上げるための肝心の砲はどうなっていたのか、ということで。ここからは、砲の開発について見ていこうと思うぜ。お願いするわ。まあ、ここまで砲弾の開発やら何やらを追ってきたから。まずは時系列を整理させてもらいたいんだが。弾薬の開発が、昭和18年7月から開始されていたのに対して、新用地降射砲として開発が正式に決定されたのは、昭和18年8月のことであり、砲の開発開始は、この決定と同時期。すべてひっくるめた完成予定は、昭和20年8月とされており、開発に許された期間は、わずか2年だったぜ。全部ひっくるめて2年、ってのはまた無茶を言うわね。これが完成しないと、B29 の揚撃が困難なだけに、仕方のない部分はあると思うんだが、兵器行政本部は、この新用地降射砲を、最重点研究兵器、に指定し、資材割り当てに関し最大限の融通も約束。砲そのものの設計についても、3式12センチ降射砲を基本に、これを拡大することで、設計期間の短縮が図られているぜ。一からやってたんじゃ、絶対間に合わないわよね。また、砲と同じく開発が急務とされたのが、降射算定具、であり、弾道計算、未来位置の予測を担うこの装置がないことには、高度1万メートルの敵機がまともに捕捉できるはずもなく、これの完成度が、降射砲の有効性を大きく左右することは間違いなかったんだが、そんな算定具の開発も、砲と同時並行で進められることになったぜ。確かに、砲自体の予定性能があれだけ尖ってたら、既存の算定具じゃ間に合わないのも納得だけど、肝心の砲が完成してないのに、弾道計算なんてできるの。もちろん、できるわけがない。しかしまあ、そんなことを言ってる余裕もないんで。やむなく、砲弾薬の紙面上での性能から、弾道を予測して、仮射標を作成。それをもとに、とりあえず算定具を設計し、実際の砲の完成後、実射を参考に修正する。っていう手法が取られたぜ。できるところまでは砲の完成前にやっておく、と。ちなみに、算定具の開発でも既存のものの有用が図られており、新用地降射砲の算定具には、当時最新鋭だった、二式降射算定具を改良したものを採用する方向に。こうして開発された算定具は、後に、姿勢四式降射算定具と呼称されることになるんだが、二式降射算定具からの改善点としては、計算に近似値を用いず、高精度化を図るとともに、諸言を声に出さずに伝えられるよう、指示器もろもろを工夫。さらに、内部の機構が複雑になりすぎないよう、設計定数の合理化が図られていたぜ。なんか、聞いてるだけで嫌になってくるわね。二式の一台前、旧七式降射算定具なんて、たかが5、60センチ四方の箱なのに、部品数2万点以上、って言われるからな。部品数2万？まあ、旧七式が相当に複雑だったとはいえ、どの道一朝一夕で完成するような機械ではなく、砲の完成前からこれの開発に着手。開発時に完全な車両が入手できなかったためか、内部に用意された弾道に関する曲線円筒を容易に交換することができたようで、適当な曲線円筒を用意すれば、5式15センチ降射砲以外でも使用可能に。また、その性能にも抜かりはなく、2式降射算定具の算定限界、高速200メートル毎秒に対し、
姿勢4式降車算定部の算定限界は、高速が300メートル毎秒以下で、高度は2万メートル以下。単純な数字だけなら、この時代のほぼ全ての航空機に対応できるくらいに仕上がっていたぜ。よくもまあ、時間のない中でここまでの性能に仕上げたわね。いつもながら、当たり前のように異常な努力と苦労が詰まってる気がするな。ものはついでになるんだが、実は、姿勢4式降車算定部自体は、射撃初限の計算を行うシステムの一部に過ぎず、この他に、姿勢4式高速測定器と、姿勢4式平行誘導装置を併用することで、3つ合わせて、姿勢4式降車射撃部として使用されたぜ。単体ではなくシステムとして完成されたのね。照準と算定部がバラバラとされた背景には、ここにもやはり時間的な制約があり、単純に、一つにまとめると設計が難しくなる、みたいなこともあったんだろうけど、それ以上に重視されたのが、配備に関する部分で、各機器をバラバラにすることで、製造を分業化することが可能になり、実戦においてもバラバラの方が分業しやすく、操作は確実かつ容易に、その証拠、というほどのものではないものの、すべてを一つの機械に集約させた際、操作人員は10名弱とされるんだが、姿勢4式降車射撃部では、算定部が8名、測定機が5名の、計13名で運用されたというぜ。結構な違いね。これ以外まともに太刀打ちできる降車算定部がない以上、より確実な運用と配備を求める、ってのも自然な流れかもな。と、ちょっと脱線しちゃったけど、算定部の開発はそういった感じで実施。話を方の方に戻すと、先に、設計は、3式12センチ降車砲を基本とした、って話をしたと思うけど、そういうわけだったから、開発は、3式12センチ降車砲を設計した、黒山中佐と松田少佐が中心となり、そこに、第一陸軍技術研究所の要する、約120名の製図班から、製図班一の実力と言われた、落合義士を筆頭に、その主力を充当。開発はこれ以上ないほどの万全の体制で開始されたぜ。本気ね。設計に際して、最初に検討されたのはその光景で、最大射高、初速、弾量もろもろを精査した結果、60口径とすることが適当と考えられ、砲身長約9メートルの超長砲身砲となることがここで確定。こんな感じで、すべての性能を少しずつ検討して原案が作られることになるんだが、原案は大雑把に決めて、後から詰める、みたいな手法が一般的なところ。この降車砲では、原案から可能な限り細部まで詰めるように努力されていたというぜ。何度も精査する暇はない、って判断ね。こういうところに関しては、3式12センチ降車砲のデータが生きてきたでしょうね。間違いなくそうだろうな。そんな原案は、設計の開始から約半年、昭和19年4月に完成。以降、これを基本として設計が進められたと考えられるんだが、いくら改造元があるとはいえ、当然直さなければならない部分はいくつも存在し、ここからは、それを含めて、どんな方としてまとめ上げられたのかについて見てみようと思うぜ。お願いするわ。まあ、特筆すべきところはいろいろとあるんだが、その筆頭が装填機構であり、3式12センチ降車砲では、弾薬等重量が 40.1 キロで、ギリギリ一人で装填できるくらいだったんだが、15センチ降車砲ともなれば、弾薬等重量は84キロにも達し、二人での装填がやっと、ましてや、浮揚角が時間変化する状況じゃ、人力では装填位置に持ってくことすら困難。というか、それどころか、角度がついたところに砲弾を置くことすら難しく思われ、このあたりをどうするかが一つの課題とされたぜ。装填だけで一苦労ね。もろもろ考えた結果、採用された装填機構は以下の通りで、これが砲を真上から見た時の概念図になるんだが、砲の左側に、常に地面と平行な弾薬塔台を設け、弾薬塔員は二人一組となり、弾薬庫からここに弾薬塔を人力で運搬するぜ。弾薬塔台には、最大3発の弾薬が置けるようになっていたみたいなんだが、ともかく、弾薬が置かれたら、内側の1発を溶弾塔に移動。これを砲の左側から見ると、こんな感じになっていて、これが溶弾塔で、上に乗ってるのが移動された弾薬塔。この溶弾塔は、砲身を中心にシーソーのようになっていて、弾薬塔が乗ったら、その重量で囲う。ここまで降りてきたら、自動起動機の留め金が外れ、弾薬塔は装弾機に移動。溶弾塔は弾薬塔と反対側に重りが設けられており、その重量で自動で平行に復帰。また、弾薬塔は装填されるまでの間で自動的に信管が調整され、発射される。というサイクルが出来上がっていたぜ。大重量の弾薬をどう扱うかがうまいこと考えられてるわね。こうして達成されたのが、最大で毎分10発という発射速度であり、
この自動装填機構のおかげもあってか、5式15センチ高射砲の操作人員は案外少なく、弾薬庫から弾薬塔台まで運ぶ、弾薬塔手、6名3組。両弾手、1名。装填手、2名。新幹速号手、1名。流上手、1名。薬莢抽出手、1名。工程照準手、1名。方向照準手、1名。6名の弾薬塔手を入れても、わずか14名で運用することができたぜ。想像より省エネね。これだけでかいのに操作人員がそれほど多くないってのは、それだけ機械に頼ってるってことの裏返しでもあったんだが、特に方向照準に関してはそれが色濃く現れていて、砲の照準は電動機と水圧ポンプの併用により操作。この構造自体は3式12センチ高射砲から踏襲されたものだったんだが、砲の重量が比じゃなく、3式12センチ高射砲の 19,808kg に対して、5式15センチ高射砲は 47,200kg。実に 2.4 倍もある鉄塊を動かす必要があったぜ。たかが3センチ大きいだけでこんな偉いことになるとは。陸軍砲としては比較的大口径な部類に入る上に、砲操作の機械化に関しても、どちらかといえば疎かった陸軍。機械周りの開発には相当な苦労があるはず、というのは誰の目にも明らかだったんだが、そこで手を差し伸べたのが、海軍で。新用機高射砲の開発に際しては、海軍が全面的に協力。陸海軍という垣根を越えた砲としての様相も呈していたぜ。いがみ合ってるのは上層部だけ、なんて言われるけど、万事がこういけばいるところも大きかったでしょうに。その気持ちもわからんでもないわな。ちなみになんだが、5式15センチ高射砲が、3式12センチ高射砲を基本としていたように、3式12センチ高射砲は、89式12センチ7広角砲を基本としており、こちらはおなじみの海軍砲。元をたどっていくと、5式15センチ高射砲のルーツは海軍砲、なんていう。ちょっと面白い流れがあったりするぜ。そんな歴史が。さすがの海軍も、12.7 センチ広角砲の技術を移転したら、それが15センチの高射砲に化けるとは思いもしてなかっただろうな。本当に。まあ、そんな陸海軍の関係はともかくとして、5式15センチ高射砲の操作についてもう少し見てみると、動力周りについては、3式12センチ高射砲からの強化が見込まれたものの、それでも重量が重量だけに、それほど俊敏に動くことはできず、推奨性が悪いことから、低高度を飛行する機体の揚撃は点でダメ。低高度も揚撃できるに越したことはないんだろうけど、そうすると設計難度は相当高くなることから、これを諦め、設計時の段階で、高度5000メートル以下の揚撃は考慮に入れない、とされたぜ。高度5000メートルって、ものすごく低高度ってわけじゃないわよね。これ一つとってもとんでもない高射砲ね。高射砲を守るための高射砲、なんていう状況すら見かねないが、時間が時間だけにやむなし。反面、生存性という観点では二重の安全策が考えられており、万一攻撃によって電動機、水圧ポンプが破壊されても揚撃が不可能とならないよう、人力での照準が可能となるよう考慮。これに関して特に問題となるのは、工程照準の方で、何の策もなければ、10トン近い砲身を持ち上げることはほぼ不可能だったから。砲身の後部に砲身分のカウンターウェイトを搭載し、砲身を中心に釣り合うよう工夫。これによって制動性能は多少の悪化を見るも、手動で工程照準が可能となっていたぜ。ちょっとやそっとじゃ沈黙しない、と。また、これとは若干性質の違う生存性ながら、断片防御についても考えられており、それが、一番外側に見えるこの防準。5式15センチ高射砲は、10ミリ圧の防準を装備しており、断片防御としては可もなく不可もなく、って感じなんだが、さすがに大きさが大きさだけに、10ミリ圧でも重量は 6.4 トンに達していたぜ。なんたる重量。また、最後になるけど、5式15センチ高射砲は砲身にも一工夫が求められていて、砲身の求められる性能というのは色々あるけど、まず問題とされたのが、砲身寿命、であり、新品の砲身から、初速が 10% 低下するまでの発射弾数は、88式7センチ高射砲が2000発、99式8センチ高射砲で1000発、3式12センチ高射砲では500発にまで減少していたぜ。こんなわかりやすく減るもんなのね。これらよりはるかに高初速の5式15センチ高射砲では、さらに減少する可能性もあり、砲身の交換を容易たらしめること、というのが求められ、それを踏まえ、構造が複雑ながら、砲身の交換が比較的容易な、二重自近砲身とする方向に、もちろん、予備砲身を大量に準備することも求められ、そういった意味では、ランニングコストは馬鹿にならない方でもあったぜ。仕方ないところではあるわね。砲身をめぐる性能値としては、
合計 149.1mm、全長 8940mm、重量 9200kg、高圧は限界ギリギリとされた 2900kg/cm。これで初速 930mph という感じになっていたぜ。どう考えても砲身寿命は短くなりそうなのに、砲身重量は10トン近く。こりゃ、それなりの工夫が求められるわけね。というわけで、新用機構車砲はこんな感じの設計でまとまり、昭和19年4月の原図完成から半年、昭和19年10月に図面が全て完成。その枚数は、500枚にも及んだと言われるぜ。500枚を半年で？単純計算で1日3枚弱。作業は当然のように夜通し行われたと言われ、早期完成のための工夫はこれだけにとどまらず、大型の部品は製造に時間がかかることから、すべての図面が出揃う前から確保に奔走。設計者自らが図面を持参して工場を訪れる、なんてこともあり、逼迫する戦況を思ってか、はたまた陸軍の熱意が届いてか、どの工場も既存の兵器の製造で手一杯にもかかわらず、なんとか時間を工面してこの試作砲の製造に協力した。なんて伝えられるぜ。設計図面を製造用の図面に落とし込むところから始まるんだものね。元が500枚なら、製造図面は全部で何枚になるやら。すでに目いっぱいの中で、よく協力してもらえたわね。兵器行政本部は、この段階で全12門の製造を計画していたようなんだが、第1号砲については、さすがに、大阪陸軍造兵廠で製造、としていたものの、第5号砲の製造を、日本製鋼広島工場に委託。短期間で12門揃えるとなれば民間の協力は不可欠であり、官民一丸となって試作砲の製造に注力していたぜ。足らぬ足らぬは工夫が足らぬ、とはよく言ったもので。ついに製造の段階に移行されたこの高射砲。昭和20年3月には、大阪陸軍造兵廠で製造されていた、第1号砲が完成。この時の竣工試験で初めて、5式15センチ高射砲の名前が用いられたとも言われるんだが、これに続いて、日本製鋼製の第5号砲も完成。ところが、これを高射砲の形まで持っていくには、まだ組み立てる必要があり、砲の据え付けにも一苦労があったぜ。というと、一般に、砲は完成後射場に運ばれて、組み立て、試験、というプロセスを踏むんだが、問題は、その射場で、陸軍は日露戦争以前から、愛知県の渥美半島に、伊良湖射場を有していたものの、ここで本砲の試射を行うのは危険と判断され、使用を見送り、その代わりに、浜名湖の東に位置した、静岡県篠原村の海岸を本砲の射場と決定。ここを新たに、浜松射場、と呼称したみたいだな。大阪から運ぶとすると、距離的には大差ない感じかしら。距離的には確かにそうなんだが、準備することが山のようにあり、何の建物もないから、施設を建造するところから始まり、さらに、空襲の脅威もあったことから、防空壕を準備し、組み立てに必要な、大量の重機を新たに調達。さらにさらに、重機、大重量の部品が行き交するため、道路まで整備して、これでようやく受け入れ体制が完成。これだけの準備が、砲各部が完成する前に行われていたぜ。一発撃つのに一体いくらかかってるやら。ここまで来ると天文学的だな。砲は、砲身、溶火、砲火、回転板、側部防潤、上部防潤の6つのブロックとして輸送され、輸送は日本製鋼製の5号砲から開始。これ以降、5号砲は2号砲として扱われ、そう呼称されるんだが、各砲のブロックが射場に到着したのは、2号砲砲身、昭和20年3月28日、溶火、3月30日、砲火、3月31日、回転板、3月30日、側部防潤、上部防潤、3月31日、であり、間髪入れずに、1号砲も輸送。こちらの到着は、砲身、溶火、4月3日、砲火、4月2日、回転板、3月31日、側部防潤、上部防潤、4月3日。という感じで、4月初頭には2つの砲が完全に輸送し終えられたぜ。ここまで来て、ようやく組み立ての段階になるのね。組み立ては1号砲から実施され、防潤非装備だったものの、1号砲完成が4月14日だったから、10日かそこらでおおよそ形に。単に、組み立て、って言っても、現状2門しかない貴重な試作砲である上に、連日 B29 が飛来し、その度に作業が中断されるから、想像以上の困難を伴っていたと言われるぜ。どこを向いても困難しかないわね。防潤はともかく、とりあえず完成した1号砲は、翌日より早速試射を実施。4月15日から18日までの4日間で、40発が発射され、
初速と高圧を測りながら、ここでようやく装薬の量と種類が決定されたぜ。こんなギリギリまで決まらないものなのね。まあ、それ以前から大体の目星はついていたから。それを基準にして、様子を見ながら、幻想から低層まで装薬を増やしつつ射撃した。って感じだったみたいだけどな。そういう感じね。ともあれ。この死者をもって1号砲の役目は一旦終了し、1号砲を撤去した後、同じ砲座に2号砲が設置されたんだが、さすがに2度目ともなれば手際もよく、2号砲完成は4月23日。1号砲の撤去を含めても、5日程度で作業は終了。26日より、こちらでも竣工射撃試験と弾道特性試験が実施され、こちらは結構景気よく射撃していて、4日間で140発を発射し、29日に試験終了。これで、一通りの試験は一旦終了とされたぜ。で、結果はどうだったの？一応、3式12センチ高射砲を参考としていたものの、さすがに2年という開発期間は短すぎ、様々な問題が、ってならなかったのが、この砲のすごいところであり、射撃成績としては、初速920メートル毎秒、射角75度、という条件において、経過時間45秒で、高度1万7000メートルに到達することを確認。さらに、最大射高も、予定通りの2万メートルを記録。一方、洗い出された問題点としては、射角が小さいと廃墟が困難、とか、装填機構に多少の難がある、みたいなところがあったと言われるけど、大した問題ではなかったためか、現地で改造部品を試作し、その場で試験を実施。総じてみて、試作砲としては文句なしの完成度だったぜ。これ、普通に結構すごくない？結構すごい、と思う。普通であれば、死者によって洗い出された問題を潰すため、一旦製造工場に変装し、回収して再試験。っていうプロセスを踏むところなんだが、砲の完成度が高く、B29 に対抗できる高射砲が熱望されていたこともあり、この2門は、工場での回収を経ずして、実戦配備に突き進むぜ。なんたるテンポの良さ。現状用意できる B29 対策火砲としては最高レベルのものだけに、その陣地をどこに敷くのかは慎重に議論されており、参謀本部第一部は、昭和19年夏の段階で、久我山に陣地構築することを決定。そこから現地調査を経て、昭和19年末、井の頭線久我山駅と、富士見ヶ丘駅の間、神田川ほとりの大地に敷くことが決定されていたぜ。これが帝都防空ってやつね。何はともあれ、試作砲がかなりの完成度を見せたため、現地では5月18日より、据え付けのための準備を開始。砲床と重機の組み立てが終わると、5月25日には両方の部品が到着。6月8日には、防準まで含めたすべての組み立てが完了。6月13日、すべての試験も終わり、一応射撃できる状態になったぜ。東京大空襲から約3ヶ月、やっとのことで切り札ができたわね。ちなみに、あれだけの砲であるため、砲床は鉄筋コンクリート作りになっていたんだが、その鉄筋には、焼け跡から回収された鉄筋を使用。それだけに、大空襲とはただならぬ縁を感じるような砲でもあったぜ。まじない的なことを言うつもりもないけど、実際に作業した人の中にも、身内が、知り合いが被災した、って人がいると思うと、やりきれないというかなんというか、本当にな。また、砲単体としての威力もさることながら、それと同じくらい深く考えられていたのが、砲を支えるシステム周りで、砲の設置完了後、降車算定具もろもろを搬入。揚撃においては当然、観測、計算、射撃、みたいなプロセスが必要で、これらが地下から行えるよう、地下に陣地を構築。さらに、砲の動作に確実を期すため、算定具と砲をつなぐ電線は、地下1メートルに埋設され、動作には1機で十分なところ、発電機2機を用意して、バラバラの場所に配置するなど、攻撃されてもいいよう、できる限りの努力が図られていたぜ。状況的にはこれでもまだ安心できないくらいね。そして、極めつけが、電波標定機、の存在であり、ドイツ人技師、ハインリッチ・フォータス技師の指導の下でようやく完成した、ウルツブルグレーダのコピー、タチ24号、惜しげもなく配備。これにより、夜間でも安定して高度1万メートルの B29 を捕捉できるように。さすがにこちらはまだ技術的な問題があったものの、あるに越したことはなく、15センチ砲の爆風から守るために、高さ5メートル、全長100メートルの土塁が築かれたとも言われるぜ。持てる限りを出し切ってるわね。まあ、そんな5式15センチ高射砲唯一の弱点といえば、その操作機構周りで、3式12センチ高射砲から大型化していたため、それ相応の電動機と水圧ポンプが用意される算段になっていたんだが、あまりのテンポの良さに、こちらの準備が間に合わず、
この2門に関しては、やむなく、3式12センチ降車砲のものを使用。そのため、急加速、急停止しないよう、なんていう注意書きが残されているぜ。間に合わなかったんじゃ仕方ないわね。こんな感じで、開発期間的に不十分な部分もちらほらあったものの、随時更新していく方向で、とりあえず運用できる形にまで到達。そんな5式15センチ降車砲の運用を任されたのは、降車第1師団、降車砲第112連隊、第1大隊、第1中隊、で、実際の陣地の構築場所を決めたのもこちらの部隊。降車第1師団自体が、3式12センチ降車砲等での要撃を担っており、5式15センチ降車砲の運用はそこに組み込まれたんだが、中隊内でどういった編成が行われたのかというと、中隊長1名の下に、小隊長2名。さらにその下に、分隊長が各2名ずついて、分隊長は、各方に1名ずつ充当。その分隊長の指揮のもと、砲手17名が実際に運用する。みたいな指揮系統になっていたぜ。いろいろと気になるところはあるけど、さっき運用は14名、みたいなこと言ってたけど、実際は17名で運用された、ってこと。みたいだな。ちょっとここら辺定かじゃない部分もあるけど、弾薬投手が6名から8名に増やされ、薬莢抽出手が1名から2名に増やされていたんじゃないかと思うぜ。弾薬等の運搬は重労働だし、試験では廃墟が問題になってたものね。確かになくはなさそうね。だよな。あとマリサ。中隊単位で運用するとなると、4門を1単位に運用することになると思うけど、久我山には2門しかないのよね。ちょっと部隊が大きすぎやしない？それについてももっともなんだが、実は、砲が存在しないだけで、久我山には4門分の陣地が構築されており、実際、3号砲の製造も行われていたから、砲が完成次第、そこに据え付けることが想定されていたぜ。ああ。これでもまだ半分しか用意されてなかったのね。半分とはいえ、しっかり陣地に据えられ、実戦運用可能な状態になった5式15センチ降車砲。その最初の実戦参加は、昭和20年6月末と言われていて、偵察飛行で、高度1万メートルを飛行していた B-29 1機に対し、試射も兼ねて、1号砲が3、4発発射。7月初頭にも、似たような条件で2号砲が1発発射しており、揚撃を前提とした本格的な運用は、7月中旬より開始されたぜ。当初言ってた、昭和20年8月までに完成、って目標を見事に達成したわね。当初から難しいと考えられた目標を、悪化する戦況の中ですら成し遂げた、ってのは、本当にすごいの一言に尽きると思うんだが、数百機単位で襲来する B-29 に対して、現在配備されているのがわずか2門、というのもまた事実であり、戦況は悪化を通り越し、もはや敗戦は決定的な段階に。そんな最悪な状況下で、5式15センチ降車砲は揚撃の機会を待ち続けたぜ。毎日のようにどこかの都市が焼かれる状況下で、最高の装備がありながら待つことしかできない、ってのも相当に歯がゆいわよね。本当にその通りだっただろうな。そして、第2隊迎えた、昭和20年8月1日。この日も B-29 は軍を成して関東を空襲し、その延べ機数は300機弱とも言われ、関東を日の海にして引き返していったんだが、その一端は、八王子にも訪れ、8月2日に日付が変わった直後、169機の B-29 が八王子を焦土に変え、悠々と引き返していったぜ。相変わらずえげつないわね。久我山の降車砲陣地では、その部隊の一部を捕捉。この時確認されたのは5機編隊で、高度は1万1000メートル。既存の降車砲であればそれなりに苦しい高度ながら、2万メートルの射高を誇る5式15センチ降車砲に死角はなく、5機の B-29 に対し、ここぞとばかりに射撃を実施。なんと、事実上の初陣にして、2機に命中弾を与え、白煙を確認したと言われるぜ。初陣で、それまで手も足も出ない高度を飛んでいた機体に、しかも初陣で命中。これだけでこの砲の有用性がわかると思うんだが、米軍からしてみれば、それまで対空砲の脅威はほぼないと考えられていた高度だけに、その被害に驚愕。まさか、ここまで降車砲が届くなんて思ってもいなかったから、この攻撃を、高速戦闘機か対空ロケットによるもの、と誤認し、この辺諸説あるものの、久我山上空を飛行禁止区域に指定した、とか、南関東への空襲をためらわせる口実になった、と言われることもあるぜ。絶対安全だと思ったら、ってのはインパクトあるわよね。日本側の記録についても、実はいろいろあり、すごいのだと、初段で2機を同時に撃墜した、なんていう、相当に勇み足なものもあるんだが、なんとなく、おひれがついてる感が否めないというか、米軍資料と紹介しても、
今回紹介した、継続的な射撃で2機に損傷を負わせた、あたりが現実的じゃないかと思うぜ。初弾で2機同時撃墜はさすがに、よね。さすがにな。まあ、それでも偉人からおそらく戦果を上げていた5式15センチ高射砲。ところが、その後敵機が上空に現れることはなく、これ以降ついに1回も交戦することなく、終戦。2年という期間をかけて開発されたこの砲も、完成門数は2門だけであり、完成予定とされていた3号砲も、大阪空襲で消失。実際に運用されたのは30日弱で、実戦での発射弾数、わずか44発で役目を終えることになったぜ。さすがに遅すぎたというか、むしろたった2門、1ヶ月足らずで戦果がある、ってだけで十分すぎるわよ。そんな気はするな。終戦後、この高射砲の存在を掴んだ米軍はさすがに視察に訪れ、1号砲は砲身を切断され、その場でスクラップにされてしまうも、2号砲を接収。米軍は5式15センチ高射砲に対し、重量50トンに達する大高射砲、とか、弾砲火としては世界最大のものと見られる、なんて評価を下しているぜ。米軍が言うからにはそれなりの根拠があるんでしょうけど、気づかないうちに世界最大級の火砲を作ってしまってたとは。普通の火砲ではないのは目に見えてるけど、蓋を開けてみたら、やっぱり異質な砲だった、と。ともあれ、そんな世界最大級のものを米軍が放置しておくはずもなく、終戦の翌年の昭和21年、空母に乗せて米本土に接収される予定だったんだが、その途中で嵐に遭い、最後の一門も太平洋上で喪失。陸軍の期待を一身に受けて開発された5式15センチ高射砲は、こうして全て失われ、最後の一門は、今も太平洋の深くに沈んでいると言われるぜ。5式15センチ高射砲の話は楽しんでもらえたか？すごく面白かったわ。開発経緯から実戦での運用まで、何かとエピソードに事欠かない方だったし、滑り込みで完成していながら、それなりに運用できた、ってのも、あんまりない感じで印象的だったわね。そうだな。高射砲が完成する頃には、航空機はその先まで発展していて、高射砲はどちらかといえば後陣を排していたような印象だけど、あの B29 相手にそこそこの有効性を示した、ってこと自体が特筆に値するかもな。ほんとね。必要な性能は確保しながら、背伸びしすぎないというか、新しい要素と既存の要素の調和がうまいことできてた、って感じかしら。そういった側面もあるかもな。その性能に対して、戦果は数えるほどしかないこの高射砲だけど、それでもぜひ覚えておいてもらえたら嬉しいぜ。そうね。もう忘れないわ。じゃあ、今回はこの辺にしておくか。わかったわ。それじゃあ次回まで。バイバイ。ご視聴、ありがとうございました。この動画を楽しんでいただけた方は、ぜひ高評価をお願いします。今後とも更新を続けていこうと思いますので、チャンネル登録もしていただけると嬉しいです。それでは、最後までお付き合いいただき、ありがとうございました。